最高かよ。自分のコーヒーだけだったらあ、待って、あるあれだよ。ごめんなさいね。大丈夫？うん。こういうタイプシロップもあるじゃん。お飲む？缶コーヒー買いに行こうかな。赤い？うん。ねえ、びっくりした。かわいい。もう一回。かわいい。もう一回。かわいい。もう一回。